でも絞りはもう外すことない。いや、それがそれがあの一番怖いところで、まあ、去年うまくいきましたけど、まあ、進化を問われる2年目かなって今年。こういう体の人はいるんよ、はい、絞れないでね、はい、そうであってほしかったんやけど絞れてしまったね。そうですね、絞り、まあでも全日本の時は絞りにはでは負けてなくて、ちょっと細いようなイメージが自分であったっていう。あ、全日本の時はもうバルクは全然当てないとは思います。でも今年はバルクも結構ついた。ちょっとそうですね、そのバルクでも戦えるようになったんじゃないかなと思いながら、まあみんなも進化してますけども、まあボディービルはやっぱ欠点探しになるからね。欠点少ないからですね、いいとこがあってですね、まあ、武器もあって欠点も少ないからですね。性格も長所ですよねそうですか、まあ、向いてるんですよね、うん、まあ、まあそうです、めげはしないかもしれないです。いやいやいや、いいよいいよ。でかいね。でかい。ハムが改善したとか言ってたね。そうですね、ハムが細かったと思うんですけど、フルスクワットとかそういうのやり込んだら、デッドも床引きデッドをやり込んだらちょっと強くなったから。へえ。まあ広がりはね、すごいよね。まあそのフィジークでどれぐらい評価が出るかまた楽しみやね。あ、そうですね、それもそうですね、フィジークの練習もずっとして笑顔やね。そうですね。いつから絞るのこれで。あ、もう一応減量入って1週間目ですよ。あ、減量入って1週間目、はい、最初どうするの、油も抜いたりするの。オフから油も食べてないでしょあんまり。まあそん、まあ、でもオフはそんなに気にせず何でも食べちゃうんで。あ、お菓子とかも食べるわけ。そうですね。お酒飲まないでしょ。お酒はまあそんなに付き合い程度で、付き合い程度で、はい、若い人そうやもんね今ね。あとオートミールなんでしょずっと。そうですね、だからもうガラッと変えてオートミールとトリムネーズで、うん、もうずっと、うん、ゆで卵とかも食べる。それはもう別自由ね。あ、そうですね。何でも、ちょっと適当に。何でもいいね、タンパク質はね。夜はまあ頑張ったらステーキ食おうかなとか。そうだね。魚食おうかなとか、ね、うん。睡眠時間どれぐらい取れるの？睡眠時間は短い時はもう4時間5時間しか取れなかったんですけど、最近はまあ6時間ぐらいは寝れるようになって。今年楽しみはね。はい。応援しておきますんで、ぜひ頑張ってください。頑張ります。